皆さんこんにちは。今日の給食は愛川パクパクデーです。今月の愛川パクパクデーの注目食材はお米です。今日使用しているお米はこの秋愛川町で育てられ収穫された新米愛ちゃん米です。愛ちゃん米について JA 県央愛川さんでお話を聞いてみたいと思います。それでは行ってみましょう。愛川町を食べよう。さあ、今日お話をお伺いするのは JA 県央愛川の成瀬さんです。成瀬さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて、こちらが愛ちゃん米ですか？はい、そうです。こちら愛ちゃん米の白米にしたものになります。すごい。これどこです？愛川町で育ったお米ってことですよね？はい、そうですね。町内で栽培されたお米を、これはもう白米ベースにして販売しているものになります。これをじゃあ学校の給食にも納品していただいてるっていうことですかね？そうですね。学校の給食で食べていただいてるのは、まあ、主にこの春になってるかなと。それでは愛ちゃん米、はい、春美について特徴とか何かあったら教えていただいてよろしいですか？はい、春美はコシヒカリと絹ヒカリのいいところをちょっとこう一緒にしたような品種になってまして、例えばコシヒカリの粘り気であったり、絹ヒカリの艶やかさを一応一緒に融合した美味しい品種になってます。またお弁当とかおにぎりとかでも時間が経って冷たくなっても美味しさが保たれるので、うん、もしよろしければ今日ちょっとご用意しておりますので。本当ですか？よろしかったら食べてみてください。ありがとうございます。ではいただきます。はい、どうぞ。すごい甘くて美味しいですね。はい、もちもちしてて美味しいです。それでは白米になるまでを教えていただいてよろしいですか？はい、まずこちらなんですけど、これは田んぼでよく見る稲穂という状態のものになってます。で、これがまあこういうふうに立ってだいたい田んぼの中にあるんですけど、これをですねコンバインっていう大きな機械があるんですけど、それでこうダーッと走らせていただいて、そうするとここの部分とここの部分が別々に分かれて、よいしょ、このようなもみという形になります。うん、でちょっとこう触っていただくとまだちょっと硬い、そうです、硬いですね。はい、印象はあると思うんですけど、うん、このもみの周りにですねこういうふうな、これをこれがまとわりついてるんですね。はいはい、はいはい、はい、になってますので、うん、このもみの状態からライスセンターというところでもみすりという行為を行います。はい、そうするとこの硬い膜が取れて、こういうふうな玄米の、うん、まあ、いわゆるお米の状態になることになるんですね。はい、でうちの JA 県央愛川ではお米をする際に玄米の方が品質がまだ美味しい状態を保つことができますので、注文があってからこういうふうな白米の方に、みんながよく食卓で食べてる白米の方にこう吸って渡しているっていう状態になってます。で給食で食べている愛ちゃん米も最初は玄米の状態で、はい、その後、栄養士が発注をかけてこちらの白米になるってことですね。はい、そうですね。はい、ありがとうございます。はい、ちなみに愛、はい、ちゃん米のネーミングは愛、はい、川町で採れるから愛ちゃん米。そうなんです。愛ちゃん米はそうですね、愛川町内で作られたものを一応農協の方に出していただくと、愛、うん、ちゃん米っていうネーミングが作っている、そういう風になってます。じゃあ愛ちゃん米欲しかったら愛川町の JA 農協さんとかに行って買 う、ね、買う形に、はい、お買い求めいただくと。お米は最初こういう状況なんですけど、まあ、この稲穂の状態から白米になるまで結構時間がかかってしまいます。ただ皆さん食べてるのは多分この白米の状態だと思いますので、まあ、一粒残さず食べていただいて、どんどん大きくなっていただきたいなと思っています。
じゃあ今日はありがとうございました、はい、ありがとうございました。皆さんもお米になるまで農家さんだったり農協さんだったりいろんな人の力を借りてみんなの手元に美味しいご飯が行っていますので、先ほどもあったように一粒も残さず感謝して美味しくいただきましょう。それでは今日はありがとうございました、はい、ありがとうございました。